佐伯町は昔から相撲が盛んなところで、この佐伯小学校の相撲大会は半世紀以上も続く地域の伝統行事です。6年生の長野東真さんと増田椎名さんが力強く宣誓し、佐伯場所が始まりました。子どもたちはこの1ヶ月、体育の授業で押しや突き、投げなどの基本動作を中心に稽古してきました。中には豪快な投げ技を決める子どももいて、保護者や地域の人たちからも盛んな声援が送られました。